海の向こうの大切な人に大切なものを届けます。今回の配達先はカナダ、のどかな田舎町ランクリン。ここに特定看護師として奮闘する一人の日本人がいます。薬物をされてます。何でもするみたいで、ヘロイン、コケイン、手に入ればマリファナ。彼女の患者はホームレス、薬物依存者といった社会的弱者ばかり。そんな環境を自らの意思で選ぶ娘に日本の両親は、なんでそこまでを追い求めるんかなっていうようなあれもあるんですよね。もう一人身ならこれでも私もまた家族もおって、これが彼女がカナダに渡ることに両親は猛反対。しかし仕事も結婚も思うがままに生きてきました。あなたたちの死に目に会えないのは寂しいけど、その一瞬とそれから自分の人生の幸せをどっちがいいかって、私は自分の幸せを選びます。担架を着て出てきてるから、まあそれは成功しないと帰れない。ずっとぶつかり合ってきた娘に今両親が届ける思いとは。この番組はパワーウィズハート、関西電力の提供でお送りします。あ、どうもよろしくお願いします。フォトチップの山口です。どうもお世話になります。お願いいたします。今日お世話になります。お願いいたします。よろしくお願いします。娘さんの美香さんが、はい、あのカナダで看護師をやってらっしゃるということですけども、はい、これ行かれてどれぐらいなんですか。約19年、正確に19年。ああ、こう長いこと言ってらっしゃるんですかね。まあもう長いんでしょうね。諦めてます。あ、でそのお父さん諦めてるっていうのは、なんかお父さんの思いは、まあ女の子ですし、はい、やっぱ家族というのは近くに乗った方がいいしと、うん、まあいうふうな、まあこう思うわけですよね、親としては。お父さんの思いですよね。はい、そうなんですね。お母さんはどう思ってらっしゃるんですか。自分で決めたことはもうなんか必ずやり遂げるような子供だったので、うん、はい、それだけどこ行ったって多分行くだろうとは思うんだけど、ちょっと心配の方が大きかったです。実際働いておるどういうことしてるのかなって全然知らないんですよ。わかりました。見てみましょうか。はい、じゃあ行きましょう。美香さんカナダです。カナダのラングレーで特定看護師として活躍する美香さんへ両親の思いを届ける旅は、距離にしておよそ7500キロ、11時間。カナダ西海岸最大の都市バンクーバーから車でおよそ40分、ブリティッシュコロンビア州にラングレーはあります。いいとこですね。1年を通して温暖で過ごしやすいのどかな田舎町です。美香さんが勤務する小さな診療所を訪ねました。こちらですね。こちらのクリニックです。ハロー、フェアイズミカ。あ、おはようございます。おはようございます。すみません、あの日本からできました。はい、はい、よろしくお願いします。おはようございます。よろしくお願いします。こちらが美香さんが勤められているクリニックということですか。はい、そうです。そうはいつもこんな感じですか。いつもこんな感じです。白衣は着ないんですよ。あ、そうなんですか。そうです。あのなんか白衣を着るとすごく偉そうに見えて、でそうするとやっぱり患者さんってこう怖がるってことはないんですけど、やっぱり患者さんって同等な立場で仕事をしたいっていう気持ちがあるんで、早速患者さんがやってきました。How may I help you today? Think again. Okay. Okay, I'm going to touch you, alright? Okay. So my hands are cold. Okay, open your mouth. Okay.
せや。看護師なのに患者の診察を行っている美香さん、このクリニックでナースプラクティショナーは私だけで、ナースプラクティショナーってちょっと初めて聞くんだ。お医者さんとほぼ同じことをするんだけど、私たちは看護師がバックグラウンドで、そこからお医者さんと同じことを学んで、看護師の特性を生かしたケアをそれに生かす仕事です。ナースプラクティショナーとは日本にないシステムで、診断や薬の処方も行える上級の看護師のことです。45歳の時、新たにこの資格を取得したのです。この日、美香さんは診察用の道具を持って外回りの訪問診療に出かけました。患者さんの自宅を訪ねるのかと思いきや、やってきたのは町外れの空き地。向かった先には何やらテントのようなものが。ミーカー、ナースプラクティショナー。 No? Sorry about that. いましたけど何もいらないからって言われて。実はブリティッシュコロンビア州で深刻な問題になっているのがホームレスの多さ。近隣の州と比べ温暖で過ごしやすいため、次々と流れ着き、大勢が住み着いているのです。こういうところに住み着いている人でケアが必要な人がいるんで、ホームレスの人たちがどういう一体生活をしているかって目の当たりにするじゃないですか。そういうのとすごい患者さんを理解するのに結びつくんですよ。美香さんはホームレスの支援を行っているフレイザーさんと共に彼らの元を定期的に訪れ、訪問診療や声かけを行っています。経済的な理由から診療所には来られないホームレスのため、自らの意思でこの活動を始めました。収入を得ていますが、美香さんのようにホームレスの訪問診療を積極的に行っているナースプラクティショナーは珍しいそうです。去年こうやって回っててキャンプとかあるじゃないですか、中で人が死んでました。だからそういうのを見つけたり、てかその安全チェック、ちゃんと生きてるかどうか、寒い気温が下がる時とか、大雨が降った後とか、風が強くて木とか倒れた時とか、安全チェックにもありますよね。危険を伴うじゃないですか。みんなね、私の患者さんのこと怖い人じゃないかとか危険だとかって言われるけど、あの患者自体が凶暴になって、私の前になってその襲ってくるとか、それは今まで一度もないし。 I think her willingness to go where the clients are. This isn't exactly a place where a lot of people are going to be comfortable working.But Mika is, and I think that's a big difference. フレイザーさんが一人の男性を連れてきました。薬物をされてます。してます。